はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。パワプロサクセススペシャル、今回はガチャを引いていきます。こちらの80万人突破スペシャル精鋭選手セレクションガチャですね。で、まあ2周年記念がねもう今月に迫っているんですけれども、やっぱこのガチャはねかなりいい内容だと思いますので、30連目まで引いていきたいと思います。バナーキャラが、虹谷、赤原、能見さん、三田村くんと、まあこの4キャラね、実際全員持ってるんですけれども、やっぱりちょっと解放をしていきたいので、引いていきたいと思います。まずは単ガチャ3回引いて、まあ、PR 以上確定しているので単ガチャ3回引いて、10連3回引いていきたいと思います。じゃあまずは単ガチャからいきましょう。ここで SR が欲しい。これはまあ普通だな。まあでも PR だからね、素材には使っていけるんで。三田村くんはね、ちなみに今プラ4なんですよ。で、2回目いきましょう。能見さんに至ってはね、まだ俺プラ1とかだったからね、プラ3とかにしたいよね。このゴールデンボールでも、うん、虹が入ってる可能性はあるんだけど、また三田村くんかまあまあ別に悪くはないんでね。じゃあ3回目、ちょグググポン。まあ普通だねこれは。おっとあれ能見さんの PR って俺持ってなかったの、そもそも。そりゃ能見さん全然解放してないわけだよ。 PR 初めてか意外だったな。じゃあ10連の方に行きましょう。初回10連は180個で SR 以上1枚確定ですね。まあ、そもそもね厳選30キャラのみになってますので、まあ、よっぽど変なキャラクターはいないですね。なので、まずは10連いきましょう。お、虹が出てる。その後キラーンがないんだよね。いつもこれだよね、キラーンがないっていう。2枚、 OKOKOK。 おー、しののめくん。しののめくんはなったね。本当に PSR が欲しい。鎌狩りの PR もいいですね。鎌狩りはねそもそも俺 PSR を持ってるんで、SR はねもうプラゴなんですけど、 PSR 解放用のね鎌狩りが本当に欲しい。じゃあ20連目に行きましょう。ここも SR1 枚確定ですね。まあまあまあここは普通の SR 演出になると思うんで1枚。あ、さっき2枚出たからね。もろいくん OK。 太平楽もねめっちゃ強化されてほしいんですよね。PR の三田村くんが出てるな。これ三田村くんプラゴとかにできるんじゃないか。ちょっと今手持ちの三田村くんがどうなってるかわかんないけど。で、3回目は、バナーから SR 確定ですね。虹谷もね PSR があるんで、ちょっと解放用に SR とかが欲しいんだけど、もう本当に今回は解放目的ですね。能見さん OK。あとは R が続くね。お、 PR 能見さん、赤原の PR とというような感じですね。あとついでにウィークリーガチャ引いていきますか。これマジでね、いまだに俺 SR 当たったことないです。これ毎回毎回引いてんのに1回も SR 出たことないっていう。一応ゴールデンボール入ってる可能性はあるけど入ってないよね。おお、赤原。というような感じで、能見さんがプラ3にできれば嬉しいのと、三田村くんプラ5にいけるかなっていうところですね。というような感じで、まあ、このガチャ自体はね2周年差し迫っては来てるんですけれども、まあ内容はかなりいいガチャだと思いますので、まあちょっと2周年記念に貯めておくか、ここで引いちゃうかというのはまあお任せしますけども、かなりいい内容であることは、確かだと思います。というところで今回はこれで終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。